吉道寺インターチェンジ付近。春には菜の花がたくさん咲く。金倉川は、香川県の丸亀平野を流れる河川で、二級水系の本流である。延長20.5キロメートル。埼玉水源の北東、万能町、塩入り付近に橋を発し、万能池の東南端に注ぎ込む。池の北側にある関より流出し、琴平町市街地を貫き、 丸亀平野は北北東に流れて、中津万象園付近で瀬戸内海に注ぐ。万能池は8世紀初頭に金倉川をせき止めて作られたと言われる。このように、金倉川は古くから丸亀平野の灌溉用水として用いられてきた。また、琴平宮の麓を流れていることから、江戸時代には参拝客がみそぎを行い、みそぎ川の別名もあったとされる。 現在の金倉川は平野の自然な傾斜にあっておらず、江戸時代に西島八衛によって改修されたのではないかとする説がある。流域を収めた丸亀藩について記されている古書、生産不死には、金倉川流域にある丸亀藩領の上串村、下串村、大間村、幾野村、上金総村、下金総村に関する記述があり。 それによるとかつては野田川と呼ばれていた。ありがとうございます。